ヒデさんのどこです。今日やるのはこちら、元駒さん MKK ですね、シンクロというですねカラビナ、こちらをご紹介します。発売したばかりの新製品ですね。よろしくお願いします。じゃあちょっとカメラ寄せましょう。業界最小のですね取り付け台座っていうものを歌い文句にしてて、こう見てわかります？このお尻の台座がむちゃくちゃ幅が狭いんですよね。30mm、狭い。元駒さんのチラシを、拝見しますとですね、まあ、特に電気屋さんとか、まあ、電気屋さんじゃなくてもあの設備屋さん、トビさんとか、まあ、幅広い職種の方に、使っていただけるかなっていうところがあるんですけれども、ちょっとねあのニックスユーザーさんを、想像すると非常に分かりやすいかと思うんですけれども、まあ、ニックスユーザーさんはこうベルトがあってものすごい量のこうツールケースっていうんですか、こうガーッとこうくっついてるんですけれども、ベルトループとベルトループの隙間が全然ないじゃないですか。なのででも30ミリぐらいはね、なんとか入れられるんじゃないですかって言ってね、まあ、これをこう入れていただこうかな、みたいなところが狙いになってます。で、まあ、ちょっと写真見ただけじゃわからんぞというところで、私ですね、ちょっと今これをつけてみようということで、用意させていただきました。はい、ちょっとね、まあ、ニックスベルトループじゃないんで、まあ、その辺はご了承くださいなんですけれども、これをね、つけると、また話が変わってくるわけですよ。この今、その取り付け台座っていうのが30ミリっすってお話をさせていただいたんですけれども、こうやって見ていただくとですね遠ミリしかないんですよ。裏見せましょうか。はい、こう見せますか。ここがですねこう山形になってる、まあ、取り付け台座になってるんで、脇のベルトループと重なるんですよね。まあ、これによって、まあ、実質遠ミリ幅で取り付けができるという優れものとなっております。で今こうやって見ていただくとカラビナの位置っていうのがベルトよりもだいぶ上についてません？これあの私上下逆につけてません。ちゃんとこれが正式の付け方なんですけれども、だいぶ上ですよね。要はこの脇、今工具がついてないんで非常に分かりにくいんですけれども、ここに工具がいろいろぶら下がってたとして、この狭い隙間に同じ高さのものがあったら横と干渉して非常に扱いにくいじゃないですか。あえて高くすることによって、まあ、干渉しにくくして、使いやすくしてますよという形ですね。なんか水平器とかをね、ぶら下げて、使ってる写真もここに掲載されてますね。はい、そしてですね、この、まあ、シンクロという製品、まあ、発売したばっかりなんでね、なかなか難しいんですけれども、まあ、インスタグラムでね、使ってる人もいないかなと思って、私、調べさせていただいたんですよ。こちら。これね、さらっと流しがちなんですけれども、まあ、マスキングテープをつけてるじゃんっていうのは、ああ、いいじゃんと思ったんですけれども、これ、よく見てみましょう。はい。ニックスさんの、その、ベルトループに重ね付けしてるんですよね。これ親と思ってね、ちょっと私別のもちょっといろいろ調べてたら、新潟のですね、金津屋さんっていう、まあ、金物屋さんがあるんですけど、そこがねものすごくいい写真をアップしておりまして、ね、この写真が欲しいって言うんで、私今電話突してまいりました。あ、使っていいですよってことで許可、ちゃんと許可取ってきましたんで、こちら、これがねすごいんですよ。あんまりね、そのニックスさんに重ね付けできるできるっていうのもね、ちょっとあんま良くないのかもしれないんですけれども、まあ、とにかくこのベルトループ S だとか L だとか、あとはもうこのシングルベルトループかな、ここら辺に重ねた写真をアップなさってて、これ金津屋さんが見つけたんですかね。まあ、とにかくこの S と L に関しては穴位置とか高さっていうのがドンピシャなんですよ。だからね、ここ遠目にね付けられますからとかっていう歌い文句がありつつも、もう重ねて付けることができるんだったら、もはや0ミリでね、重ねて使っちゃえばいいじゃんっていう、これがね非常に素晴らしいなと思いまして、ちょっと写真を拝借してまいりました。このカラビナの位置っていうのがだいぶ上の位置にありますので、重ねたとしても下の工具と干渉しにくいじゃないですか。なので全てにおいてこれ重ねるのあり、ありありのありですね。はい、というわけでですね、メーカー公式の歌い文句に戻らせていただきましょう。最初にお話しさせていただいた、まあ、この幅遠ミリでもいけるぜっていうのは、ちょっとね、これメーカーさんがどこまで考えてやってたか分かんないんですけれども、とにかくこの30ミリ、狭いところでも入るぜっていうのが歌い文句なんで、一回ちょっとその状態に戻しますね。
はい、これが今ね30ミリでこうつけている状態なんですけれども、これをねこう見ていただくとベルトがまっすぐなのが分かりますかね。ここベルトフラットですよね。で仮に今こっちのベルトループの方はこうなるじゃないですか。当たり前ですよね。こっちはストレートなんですよ。だこれが腰にこうくっついた時にあのこのたわみがない分こう腰が痛くないっていうんですか、その辺をね結構狙って作ってるようでした。だこのね、だ元駒さんがどこまで考えてたか分かんないですけどね、これがこうフラットで腰痛くないぜっていうのは結構歌い文句としてあるんですよ。これを重ねた人天才ですよねこれがあるおかげで重ねやすくなってると思うんだよな。はい、じゃあ次、次のですね、もうプッシュポイント、これね A4 丸々1ページ使ってるんですけれども、鉄は呼吸します、黒染め製品はケアが必要ですとかってね、歌い文句の、チラシになっているんですけれども、あのこれすんげー悪い言い方すると錆びますってことですね。この、まあ、鉄なんですけれども黒染めしてあります。で、まあ、これ黒染めっていうのは、まあ、すんげー薄い皮膚らしいんですけれども、サビがですねこの黒染めの層を乗り上げてこう表面に赤サビが浮いてくるんですって。で今これは僕の喋りが下手くそで、ね、すぐ錆びるってわけじゃないんですけれども、使ってればいずれこの空気中の湿気だとかをこう吸い込んで錆びが浮いてくると。でそれを油とかでこう拭いてメンテナンスしてくれっていうことがここに書いてあります。でそうするとまた黒い層が出てくるんですよ。だから黒い層自体が錆びるんではなくて、鉄黒い層からこう浮いてきて錆びるっていうんですか。私あのこれに関してはですね、あのメンテナンス大変なんかいっていうツッコミよりも、いやなんか逆にこれってなんか味なんじゃないかなと、なんか育てるっていうワードね昔よく使いましたけれども、まさにそうじゃんと思って、これはねいい味が出せる、製造方法なのかなと思いました。これありだと思います。はい、じゃあ最後ですね、2種類発売です。これ最初にやるって話ですね。はい、この今ずっとくっつけてたこれとあとこれとっていうんで2種類発売。あ、写真ですね。はい、じゃあまずこっちから、SB の銃カラビナ台って方なんですけれども、これはですねまあまあ見りゃ分かるって話なんですけど、カラビナを持ってきてカチャンカチャンって、まあ、ここはちょっとこう象の鼻みたいになってるやつですね。そのまま入るしそのまま出せるっていう、はい、OK ですね。で、もう一個、こっちですね。こっちがですね、SB11 カラビナ協力型って名前なんですけれども、はい、まあ、協力型って何ぞやって話なんですけど、ここのバネが硬いっす。こっちは、あの、出し入れ簡単にするために結構緩いんですよ。こっちは、ちょい硬。ちょい、ほんのちょい硬いぐらいですね。まあ、この辺もね、プロなんで私がやると下手くそなんですけど、まあ、入れるときは、こうやって入れる。で出すときどうすんの？ここで、こうですね。はい。これはプロはね、チョッパー屋でやると思うんですけど、はい。まあ、こういったカラビナ、協力型になってます。このね、カラビナ協力型って方のなんかいい歌い文句を教えてもらったんですけれども、皆さん作業手袋をなさるじゃないですか。ここに、こうやって挟むんですって。これ、すごく便利だよって教えてくれました。なんかね、水平器、ラチェット、それこそさっきのマスキングテープとかね、まあ、こういった、金具物をね、こう引っ掛ける、イメージでいたんですけれども、手袋面白いなと思って、はい、まあ、そんなね、使い方もできますんで、まあ、ぜひこの、どうすか高い位置にあるカラビナ、面白いですよね。はい、というわけで、以上、ヒデさんの動画でした。お付き合い、ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。もしよろしければ、チャンネル登録、高評価。よろしくお願いいたします。